スリル満点だったわね。ああ、白髪が増えら。惚れ惚れする戦いぶりですよ。さすがは歴戦の貴公子。足りめえだ。こんくれお茶の子さいさいだぜ。よーし、このまま突っ込むぞ。みんな備えてくれ。 俺の中、俺はガランツァ、最強の白狼兵団を率いる最強の男。この野郎、フランサイファーに何しやがる。細かいことをごちゃごちゃと。さあ、そんなことより、 お前たちの目的は何だ。なぜルリアを襲った。目的？俺は杖のとやり合うのが生きがい。会話なってこういうやからは苦手だぜ。じゃあ倒せ。やす、それをやれば。フォーマッツ無限先月。空気が振動してる。彼 さようなら、語りなさい。終わらせる。団長、任せてください。ひらめけ、ケイオスタイム。
面白い。お前らとの試合、この神明を落とす価値がある。もう十分お楽しみいただけたのではなくて、腹手か。久方ぶりの大勝負だ、見逃せ。あら、ずいぶんとおつむがお花畑ですこと。これだけの損害を招いておいて、リリス様にどう釈明されるおつもり。はい、分かった。帰還するとしよう。お前ら次に相まみえしとき、試合の続きを楽しもうぞ。そう、の身のこなし、彼女もただものではないもの。ローランドの赤い船は？問題ありません、読み通りです。彼らは霊峰ネジュリスを目指して。おっと、おいっと、船へのダメージがでかすぎる。まずいなこれ。くそ、直したばっかだってのによ。苦労かけるな、グランサイファー。何かな。あら、よし、役に立つはず。吹雪いてきそうだな。だがこのまま追跡するぞ。僕たちが追う赤い船は粉雪に身を隠すようにしながら目的地へと向かっていた。ロンターニュ島、連なる白銀の山々はその凍りついた世界で訪れる者に試練を与える。島に近づくほど空は白に染まり、打ちつける吹雪がグランサイファーの傷をえぐっていく。それは僕たちの来訪を拒んでいるかのようだった。この嵐の中じゃ船が持たねえ。あの断崖につける。ちっと私し揺れるぞ。ここんところこんなんばっかだな。
ついてないわね。ローランさん、ちょっといいかしら。吹雪が起こる前、遠くの空に光が見えたわ。テンペールの時と同じようなね。あれはやっぱり。はい、おそらく間違いありません。教団が向かった祭壇はそのあたりでしょう。そうなるとまた聖少女が暴走させられてしまうのかしらね。だとしてもルリアが待っている。二の足を踏んでいる時間はない。ちょっと待ってくれ。グランサイファーがもう限界だ。また修理しねえと厳しいぜ。こりゃ、それにこの吹雪、今は収まるのを待つしかなさそうだ。歩いていこう。こんな天気の山岡、さすがに危険すぎないか。いえ、意外と悪くない選択かもしれません。この先に進んでいくと古い聖堂があります。そこで仲間と落ち合う予定なんですよ。彼女に案内してもらえば、この天候でも祭壇へ向かうことが可能になるかと。そんじゃ頼るしかなさそうだ。急ごうぜ。道中きっと魔物も出ると思いますが、テンペールを救った君たちなら問題ないでしょう。しかしグランサイファーを置いていくわけには。それなら僕にお任せください。吹雪が晴れたらすぐに出せるよう、ここに残って整理しておきますよ。いや、しかしだな。こう見えて僕便利屋ですから、船の修理は得意なんです。ぜひお願いします。ま、団長がそう言うんなら。ラカムったら強がっちゃって、未だにグランサイファー離れできないんだから。え、バカ言うな。そういうんじゃねえよ。ローラン、グランサイファーのこと頼めるか。もちろんです。ラカム君の大切な相棒をきっと元気にしてみせます。それじゃあ凍えちゃわないうちに先へ進みましょう。早くルリアを助けなきゃ。速やかな乱を欲するなかれ、慎重に進みましょう。雪山の氷を仕入れる。トレジャーで交換したいものはどれじゃ？ぷぷぷぷ。
ゃー、僕の方にもでっけえ氷があるぜ。両断する。避けろ、崩れるぞ。危ねえとこだったな。明かりが見えたぞ。おそらくそれが目的地の聖堂です。くれぐれも慎重に。なんだこの氷漬けの野郎は。ずいぶん賑やかになってきたじゃねえか。囲まれねえように注意しろよ。うっかり壊して潰されんなよ。邪魔。それ。やった。やっ。なかなか視界が開けねえな。気をつけて進もうぜ。はっ。や、消えよ。役に立つはず。お宝の匂いがするぜ。あの石を集めればいいのかな。
ざめ。じゃあ。ごめん。まだだ。いや。引かねば切る。一刀を持って切り伏せる。神楽のごとく。邪魔。それ。やって。何かな。散る。源氏舞。皆さん、頑張ってください。はい、伺いましょう。武器の強化ですね。ごくり、上限突破です。最強の武器を目指して。上限解放ですね。武器を鍛えますか？はい、受けたまわります。大成功です。最強の武器を目指して。トレジャーで交換したいものはどれじゃ。プププジーンご入りよ。ジーンを各種取り揃えております。くれぐれもお気をつけて。皆さん、頑張ってください。バッチリ記録しました。くれぐれもお気をつけて。
ず氷の中に隠れてたのか。大町無限カグラマシごめん。やっちゃウィンターズレイ刃にかなり仕掛ける。早くしねえと敵が逃げちまう。やそこあとを頼むね。見ててよし瀬戸へ急ごう。ごきげんよう。あなた方に支援はございませんが、リリス様に弓引くことはお勧めしませんわ。ごめん遊ばせ。お嬢、殺すなって命令だったんじゃ。あのガランサ将軍と渡り合える相手、多少の足止めにしかならないでしょう。引き続き彼らを監視なさい。はっ。さて、この山にとってあなた方は望まぬお客様。大自然の眼差しにお気づきになることはできまして。おい、無事か？ったく、もう落とされんのは勘弁願いたいぜ。みんな、待ってちょうだい。中に襲われちまったが、今は崖下で魔物と戦ってる。両団地が逃げちまった。もしかすると地下まで中心が届かねえのかもな。そんじゃ早いことこいつを片付けて上に戻る道を探さねえとな。チビが来たぜ。気をつけろ。こうなって無限。さあここからだ。よし頑張りましょう。源氏の両団、本気出してきたってわけね。動きをよく見て対処。雑魚の方が気づいたみたいだな。さえよ刃。こいつは大技が来るか。切り直し。舞い踊りなさい。
だ暴れやがって。目に物見せてやろう。分かったわ。やった。ごめん。よし、ちぎめでも見つけたぜ。落ちろ。また落としかまそうぜ。行くわよ。もらった。見せてやったぜ。そんじゃま、先に進ませてもらおうじゃねえか。まだまだ余裕あるみたいね。ねえ、教団の人たちってなんでルリアを連れてったのかな。教団を束ねるリリスの目的、イスタルシアへ至るためと言っていたけれど、少なくとも彼女はルリアちゃんの持つ力に気づいているようだったわ。どんな理由があろうとも無理やり連れ去っていい道理などない。ルリアは必ず助け出す。そうだな。とにかく今はまず上へ戻る道を探さねえとな。待っていてくれ。